ないんですよ、結構いつも。大丈夫ですか。だからなんか、いつも山内さんが呼んでくる。あと20秒ですね。今日から初めての番組です。皆さんよろしくお願いします。シンガーソングライターやってますゆうきです。そしてミキサーを務めますのは私 FM ギノアンのキャンです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日からこの時間2人で楽しく仲良くやっていきましょうと思うので、はい、ね、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。お、なんか早速 YT さんからゆうき昨日ありがとうねって、あ、ありがとうございます。仕事帰りに見てくれてるんですね。お、ありがとうございます、はい、でこれなんて読むんですか。スプリームシュプリームさんですね。スプリームさん、はい、本音ラジオじゃないよねって。はい、本音ラジオじゃないですでも本音がいっぱい出るかもしれない、ね、そうそうそう、本音はめっちゃ出るけど、そら豆ラジオです一応そう、こんな感じで、しかもかなりのノープランなんですよ今日ね。そうですよね、笑っちゃうぐらい、はい、あ、タイゴさん、タイゴさんどうもありがとうございます。そう、なんかそうそう、本音ラジオのこともちょっと言わなきゃいけないんですけど、はい、実は本音ラジオの放送が、はい、ね、終了になってしまったんですよ。そうなんですよね、 いきなりね、はい、そうですね、そうなんです。3月の最後の放送の時点ではちょっとね、4月以降どうなるかが分からなくて、はい、4月いっぱいはお休みですって話だったんですけど、まあね、今週か、はい、今週終わりってことが決まってしまい、はい、まあ、それと同時になぜかこのそら豆ラジオも始まるっていう、まあね、いいタイミングなのか、まあ、新規一転ということ、そうですね、はい、だからもうこれからはね、切り替えてこっちで楽しく頑張っていきたいと思いますので、はい、ぜひ皆さんお付き合いください。お付き合いください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、でちょっと番組であのメールとかもメッセージ募集しているので、メールアドレスは797@fmginowan.com、 また FM ギノワンではユーストリームで映像と音声をネット配信していて、 FM ギノワンのホームページから見ることもできます。でツイッターも連動しているので、たくさんツイートしてください。よろしくお願いしますって感じです。お、なんだ、タイゴさんがそら豆、そら豆ってなんだって思ってます。いや、そら豆、そら豆ラジオだからちょっとそら豆って連発してみました。で、スプリームさんが大丈夫、キャプテンが宇宙トークをしてくれるから、てか本音ラジオが終了、じゃあさっちゃんをゲストに呼んで。そうですよね、さっちゃん呼ぼう。だからみんなでこの最後っていう放送をしてないんですよね。ですよね。そうなのそれでいいのかって感じもするんですけど、いやもうぜひこの番組の中で、あ、そうですね、本音ラジオスペシャルやったらいいじゃないですか。あ、確かに、めっちゃみんな呼んで、はい、しかもなんか全員集合したことないんですよ、はいはい、本音ラジオだからいいかも。最終回スペシャル、うん、あ、木曜日のこの時間にやっちゃう、イン空豆ラジオみたいなしかも私あのみんなメンバーに、はい、このラジオのこと言ってなくて。あ、そうなんですそうなんですだからちょっとね、いやでも逆にいい機会が作れて皆さん喜ぶんじゃないですか喜ぶかな、はい、なんかね、どうせなら最終回みんなで集合しようよって言って、空豆ラジオで、はい、空豆イン本音ラジオみたいな、いいかもしれないじゃあ今日ちょっとみんなに、はい、実は私番組持ってみたいな、はい、報告します。お願いいたします企画が早速1個できましたね。あ、そうですね、本音ラジオをそら豆ラジオでやる、ワンコーナー1時間1時間
いやでもそれ絶対必要ですよね。まあまあまあ、いろんな方にお世話になったんで、はい、見ていただいてましたからね。うん、はい、楽しかった。しかもそう、本音ラジオがあったから私はここに来て、はい、でいろんな方と出会い、はい、空豆ラジオを始めることができたっていう、うん、本当に感謝感激の本音ラジオ、このままじゃ終われないですね。そうですねそんな感じです。あ、なんだ、関西では乳糖を乳豆と呼ぶので空豆って聞くと照れるそうなの、乳豆、乳豆、あ、そのまま読むってことか、この漢字を。あ、ということですね。あ、まあ、でも頭だもんね。頭なんで豆に似てるからってこと。まあ、豆サイズだからってことじゃないですかやばい、ちょっと下ネタ。いやいやいや、あのシュプリームさん僕の前でそれ言うとあれですよ、僕鼻血出しちゃうんで。え、そうなの。 やめてくださいよ。しかもさっきね、ちょっとチラって言ったあの話していいの、ダメ。いや、もう別にいいっすよ。もうどうせこの前サザンブリーズで暴露させられました。あ、そうなんですか、はい、じゃあちょっともう一度自分からお願いしていいですか。はい、私、はい、FM ギノワンのキャンは、はい、チェリーボーイです。何回このくだりやるんだっていうね、はい、どうですか皆さんもうマジで、あの下ネタあまり度が過ぎると鼻血出しちゃうんですかね、はい、本当に出るんですか鼻血って。まあ僕鼻弱いんですよ。あ、なるほどあの何もしなくても鼻血出てきます。なんかよくほら興奮した時のなんかこの代名詞じゃないけど、この鼻血出すみたいな。でも興奮したって時よりも一番多いのは疲れてる時ですね、そんなもんなのそれが一番多いです。あー、なるほどね。興奮してるのも一度だけ、なんかなんかそういう性的な興奮じゃなくて、うんうん、陸上のスタート前でこう、あよっしゃ今からスタートだぜって時にドバッて出てきたみたいな。やばい。で走ったの？あ、結局もう本当に組の2組目ぐらいだったんで、うんうん、抜ける時間がなくてどうしようどうしようって慌ててる中、うん、スタートの機材のトラブルで時間ができて、すぐその間にすぐ空母室行ってすみません話止めてください。あ、よかったよかったそれは助けられましたね。スタートが近いんです、話止めてくださいっていう経験がありますね。あ、そうなんですね。やっぱ話出るんですね、はい、しかも新コーナーキャン君をしろお願いしますそれいいかもしれない。そう、私も、はい、今日から一緒に番組やるじゃないですか、はい、でもなんか知らないじゃないですか。そうですね、お互いのこと。お互いにだからちょっと知りたいんですよ、はい、お互いのこと、はい、なので僕引き出しが多すぎてですね。あ、そうなんですか。これだけで半年のシリーズになりそうです。やばいじゃあ半年間これで引っ張ろうかな半年間引っ張れそうですよ本当に。そうなんです。しかもなんか31歳なんですか。30、まあ来月でですけどね。あ、ん、5月、5月が誕生日で、来月31になります。しかも意外に近かったんだっていう。あ、結構若く見られるんですよね。雰囲気で。そう、なんか20代前半なのか、なんかどっちかなって感じ。あ、下か上か。上か。うん。でもこの前2つ下の女性に、うんうん、ずいぶん下ですよねって言われて。2つ下って僕の弟の世代なんですよ。だから弟と同い年ぐらいの女の子に、いや、キャンさんずいぶん下だよねって言われて、あ、そんな風に見られてるんだと思って。でも見える。あ、そうです。映ってます今カメラで。僕今カメラで映してないです。これはね、うん、まあ、おいおい企画として、はい、僕もカメラに映るかどうかっていうのは、はい、あ、それはもう映します、はい、そうなんだ、はい、じゃあ映りましょう。だからそう、はい、毎日ちゃんとセットしてきてくださいね。はい、かしこまりました。よろしくお願いします、はい、そうですね。あとなんだっけ、はい、BGM 流してもらっていいですか。そうですよね、BGM ないと詰まっちゃいますよね。そうただ今迷ってるんですけど。迷ってるんですか。一旦ですね、オープニング終わらした後、うん、まあ、そのまま曲を流して CM 行ってからでもいいのかなと。あ、なるほど。1曲目が確かあの方でしたもんね。あの方、はい、あの方、加藤ミリアさん、はい、そうなんです。ちょっと私最近闇なんで、はい、なんかちょっと暗い歌聞きたいなみたいな感じでちょっと聞いちゃいます。すいません、曲名をもう一度お聞きしてもいいですか。加藤ミリアさんの、はい、会いたい。会いたい、あります。ちょっと探しておきますので。探しといてください。その間にですね、うん、例のメールの件を。メールの件、何でしたっけ。
fmgino1.com まで。あ、私言いませんでしたそれ。あれあれ言ったよ。言いましたっけ。言ったよ。ね、みんな言ったよね。あの、僕が聞き逃しました。あれ、いや絶対言った。あらら、みんな聞いたよね。あらら、失礼しました。うん、びっくり。すみません。あ、夢、あれ、ゆきさん言ったっけ。あれ言ったっけって言ってる。いや絶対言ったよ、これ読まなかったかな。はあ、怖いね。じゃあもう一回一応言っとくか。お願いいたします。この番組ではメッセージを募集しています。メールアドレスは797@fmgino1.com、 また FM ギノワンではユーストリームで映像と音声をネット配信しています。 FM ギノワンのホームページから見ることができますので、そちらもお楽しみください。ツイッターも連動していますので、たくさんツイートしてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いや、言ったと思うけどな。 あ、言ってたよってごめんなさいね。言ってたよって、ごめんなさいね。ということで、はいはい、 ありました。はい、会いたいですね。はい、ありましたので、こちらの曲を一度おかけしてから、CM 入って、またフリートーク前半行きましょうか。はい、じゃあ聞いてください。加藤ミリアさんで会いたい。モーミンさんに会いたいとか。泣かないでください、今。泣かない。聞いて泣かないでください。あ、この曲を。はい。泣こう。よかった。生歌はやらないの。そう、今日ギター忘れちゃったの。今度からちゃんと持ってこよう。代わりに加藤ミリア歌おうかな。次が、誰に会いたいんって、誰に会いたいのかな。一番に愛さなくていい。オードリー・ヘップバーンに会いたい。あー、高いっすね、レベルが。あの、夢の中だったら会えるんじゃない。夢の中だったら、うん、この幼少期に、あ、恋した頃にはもう亡くなられてました。あ、最初から叶わない恋なんですね。最初から叶わないです。ローマの休日の白黒で5歳ぐらいで気づく。5歳ですごい綺麗な人だな。でも5歳でそれに気づくってレベル高いですね。いや、まあ、そんなだからチェリーなんですよ。マセだってヘップバーン、アカペラがいいです。小学校1年生の時にあれでしょ、そろばん塾の先生に恋しちゃって、うん、年上好き。あ、その当時はですよ。あ、で、可愛いなと思ったら、うん、あの薬指に、あの結婚指輪をしてて、ショックっていう思い出もありますね。あ、なるほど。マセガキでしたね。マセガキですね。でも分かる、先生好きになるのはでも分かるかも。でもこのだ、ちょうど20前後ぐらいが好きだったんでしょ。あ、抜いちゃったって感じです。でもなんか憧れありますよね、あの、その時の。その時の憧れっていうか、か大学生ぐらいがこう生き生きしてて、なんか、あ、なんかいいなっていう。はあ、はあ、そう。気がついたら通り過ぎてましたね。なるほど。やっぱ今日、キャンさんを知ろうのコーナー1時間いけるかもしれない。ダメですよ、番組、番組僕が乗っ取っちゃいますから。ダメです、ダメです。誰でも誰に会いたいかな、私。会いたい人、会いたい人、そらちゃんに会いたいな。さっき会ってきたけど、なんか今日こっち来る前に、はい、そらちゃんがいやーって言うんですよ。行かないでって。わかります。あー、そらちゃんごめん、行ってくるって言ってきて、そう、寂しい、会いたいです。うちも猫飼ってて。あ、ですよね。チップくんって言うんですけど。チップ、はい、かわいい。16歳ぐらい。女の子、おじいちゃん、男の子なんです。おじいちゃん。いや、でも、どちらかわかんないです。パイプカップどうしてるの。あ、なるほど、その後の生物不明みたいな。生物不明です。まあ、そらちゃんもそんな感じです。男の子なんですけどね、そらちゃんも。いくつになっても甘えん坊なんですよ。あ、風間寛平状態なんですよ。うんうんうん。へぇ、でも、あ、甘えてくれないんだよな、そらちゃん。あの、男の子は、だから、パイプカットをしたら、もう、
主人に甘えるしかなくなるんで。でも甘えてくれない、そらちゃん。どうして？遅かったんじゃないですか。どうして？もしかしたらちょっと質が悪くて。1歳ぐらいで。じゃなかったらちょっとツンケンしてるんですか。うん、してる。あ、でも猫って性格ありますからね。そらちゃん甘えてほしいけど、最初は甘えてくれたんですけどね。はい。今はなんか昔の写メとか見たらなんかすごい私のお腹の上でゴローンとかやってるけど、今わざなんか乗っけてもすぐ降りるんです。あー、わかります。もうあんまり抱っことか嫌がるでも、うん、そう、引っかかれるショックやっていうのがあります。じゃあ一度 CM いきますね。はい。あ、モーミーさん元気元気じゃないよ。次、HY の何でしたっけ。なんか同じような、あなたを、あ、次はじゃあ元気なのがいいからホワイトビーチにする。ホワイトビーチで、BGM はずっとカトミリア流してくれました。あ、流してください。また気持ちが変わってきたら、うん、あの変えましょう、うん、なんかユキが元気になってきたら元気なのに変えてください、はい、猫はいいですよ、タイガさん可愛いし、なんか肉球がいい匂いする。しません？します、します、ね、な癖になる、ね、癖、そうそう、癖になる、癖になる。犬もそうなのかな。マーメイドは嗅いだことないけど、でも犬ってちょっと獣臭が強いですよね。そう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 、なぜか、はい、じゃあ5秒前です。はい、そら豆ラジオ楽しくワイワイやってます。なんか加藤ミリアの会いたい流してもらったら、みんなが誰に会いたいのって言ってるんですけど、なんかさっきモーミーさんに会いたいとかっていうメッセージ来てたら、本当にモーミーさん来て、ゆうき、ゆうち元気やみって来ました。元気ですよ。元気、ちょっと元気かな、ちょっと元気、ちょっと元気かな、元気になった。そうそう、なんかね、私結構、あ、ちょっといきなりなんですけど、はい、告知していいですか。あ、もうなんで元気じゃないかを言おうと思ったら、はい、ちょっとそれがちらって見えちゃう。まずは告知しないと、そうそうそう、その元気じゃない理由がね、原因を話せないですからね。そうそうそう、じゃあちょっと皆さん、あの、心して聞いてください。4月20日金曜日に私の初のワンマンラジライブがあります。イエーイ。今ラジオって言おうとしちゃった。そうそう、で、ステップトゥーダーサウンズミュージックレイジストボリューム 2.5 っていうライブなんですけど、これ本当はスリーマンライブだったんですよ、うん、だけどこのライブの1ヶ月前になんと2組のアーティストさんがちょっと出れないってことになりまして、急遽ワンマンライブになったんです。そう、最後そんな深刻な告知って。そうなんですよ、深刻なんです結構。私の中で、いや、ね、これは深刻ですよ。そう、結構もう半年ぐらい話を詰めてきて、みんなで3人で、で、ね、でなんか、まあ、バンドもつけて、でバンドもすごいね、豪華な人たちつけてでたのに、まあ、1ヶ月前になってそうなり、うん、でこのイベント自体をなくすか、それとも他のアーティストを入れてやるかってなった時に、まあ、でも私は3人でずっと話し合ってこのイベント、進めてきたし、この2人とやることに意味があったんですよ、私の中で。だからなんか他の人とを入れてやるとかじゃなくて、まあ、なんか3人で決めたことを、まあ、1人になってもやるしかないなって思って、1人でワンマンライブすることを決めたんですよ。で、決めたのはいいんですが、はい、やっぱ不安が半端ないんですよ。いやー、でもここはですね、うん、やはり何かの縁だと思って、うん、そうですね、はい、もう ワンマンやれって言われてるんだと。そうですよね、はい、そういう言葉をすごいたくさんいただいて、はい、あ、そうだ、もうこれは試されてる、やれって言われてるって思って、今はもう頑張るぞをって一応なってる、なっ、うん、一応なってるんですよ。でもやっぱその中でもなんか波があり、はい、なんか私自体音楽始めたばっかりで、
1年とか1年半とかそれぐらいなんですよ。あ、そうなんですね。そうなんですよ。本当にライブ始めたのも去年とかの話で。あ、意外ですね。そうなんです。なんかギターも2年前ぐらい、はい、だから全然弾き語りやってるけど弾き語れてんのかなみたいな。あでもその気持ち、そのお気持ちすごいわかります。うん、不安ですよね。はい、僕も DJ やってるじゃないですか、うん、でも人前でこうやってできるようになったのは本当に1年2年ぐらいなんで。やっぱね、はい、つきまといますよね、この私大丈夫。あ、それは本当に思います。そう、しかもなんか最初からワンマンやるって決めたわけじゃなくていきなりになったんで、はい、やっぱりなんか人集められるのかとか、はい、満足をするステージできるのかとか、うん、一応今このもう9曲やっぱり曲も増やしてガッて 15曲は歌うのかなこの日で、ほとんどが初めて歌う曲なんですよねライブで。だからまあまあまあ昨日も練習だったんですけど、もうなんかここの音程何なんだとか言われながらすいませんつって、まあ、スパルタで指導してもらいながら今頑張ってるんです。皆さん、かっちゃんさんもうやるしかないって。本当ですよ、本当やるしかない、やるしかないんですよ。そう、しかもあと1週間、今日木曜日、あと1週間、あと1週間ですね。金曜日でしたね。うん、この1週間で私にできることは歌うこと。そうですよ、歌を練習すること、歌を届けるために歌を歌うことですよ。そうだよね、それしかないよね。大丈夫です、ね、大丈夫ね、絶対、はい。でもこのライブが終わってなんか感動して泣いてる自分の姿は見えるんですよ。ああ、それが見えてれば大丈夫かな。大丈夫です。その中身あんまり見えてないけど、まあ、もうこのもあの自分がちゃんと成功して頑張ってるこの姿が思い描かれてるのであれば、うんうん、そこまでの道のりはおのずとついてくると思います。本当よかった、もうそれ信じて頑張るしかない。あ、よく、何かスポーツの、この解説の時に聞いたんですけど、うんうん、絶対、うん、まあ、今大谷翔平選手が、はいはいはい、活躍してるじゃないですか、うんうん、彼も絶対自分が成功してる姿を見てニヤニヤしてる。へえ、あ、やっぱそれ大事なんだ。そう、それぐらいニヤニヤしてない、もう自分が成功してる姿をニヤニヤして思い浮かべられない人は、うんうん、そこまでの成功体験を作れない。へえ、あ、じゃあ私できてる？できてると思います。もうなんかそれを想像して私は泣くんですよ、はい、あ、めっちゃ感動するみたいなあ、じゃあ大丈夫だね。あ、もう大丈夫です。おのずとついてくると思います。楽しみ、1週間後どうなってるか、はい、だから皆さんぜひ見に来てください。よろしくお願いしますお願いします。そう、頑張る、ありがとうございます。そう、楽しめばいいんですよね、うん、なんか結構今回のライブすごくて、このバンドメンバー紹介していいですか？はい、キーボードが、荒垣勝志さん、琉球ちむどん楽団でキーボードやってる方なんですけど、はいはい、でその方とベースも琉球ちむどん楽団の高尾秀樹さん、うん、でドラムが東間嗣篤さん、嗣篤さんが、ディアマンテスのドラムの方ですね。でギターがアコースティック M の千奈勝さんとなってるんですね、はい、もう本当に素晴らしい方たちで、もう昨日でこの4人のなんとインストバンドもやるんですよ、私のライブの中で。で昨日このインストバンドやってたんですけど、4人がもうやばい、泣く泣いたしかもちょっとなんか病んでるじゃないですか私もうなんかそういう時になんかああいうの聞かされると、はい、もう涙がポロポロ出てきて、バレないように涙拭ってやばいやばいって思いながら、もうそれくらいなんか感動する音を持ってる方たちなんですよ。しみますね。ぜひね、だからこの4人の音も聞いてほしいっていうのがすごい強くて、で、あとはこのアコースティックバージョンの楽曲もあって、ドラムじゃなくてカホンを叩くのと、はいはいはい、あとウッドベースでもう大きいベースもやるんですよ、はいはいはい、で、なんかもうかっこいいですね。そうそう、森の音楽隊みたいで、はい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 、もうなんかみんなダンディーでかっこいいお兄さんたちなんですけど、もうクマさんに見えて、はい、私はこれやってる時みんながもうなんかクマさんがウッドベース弾いて、クマさんがリコーダー吹いてみたいないやー、いいですね。そうだ、めっちゃ楽しいんですよね。ぜひ着ぐるみを着させてあげたい。そうそうそう、着せたい着なくても見えるけど、クマさんにそうそう、それぐらい結構ね楽しんでやってて、しかも私今までライブで
ギターを弾かないで歌ったことがないんですよ、はいはい、マイクを持って歌ったことがなくて、それも今回初めて実現するんですよ。マイクだけで。そう、ギターを弾かないで歌うっていうのが、いや私はずっとそれやりたかったんですよ、はい、もうなんかね弾きながら歌うってすごい大変で、私2つのことを同時にやるのがすごい苦手で、うん、って思ってたんですけど、なかなかねそれが実現できなかったんですけど、でもバンドがいたら、ね、弾かなくてもいいっていう。そうですよね。で、まあ、最近の練習で初めてそれを経験したらめっちゃ楽しい。あ、楽しいですよ。楽しい。なんかもう歌だけに集中できるっていう。あとみんなが合わせてくれる感じですね。そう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 、なんかもう完全に音にまみれられる感じ、はい、最高。あの僕も実はですね、うんうんうん、大学生時代に、うん、あの軽音バンドの友人がいまして、友人、はい、なるほど。あのボーカルがいないっていうことで、おうおう、あ、一回誘われてボーカルしたことがあって、どうでした？めちゃめちゃ楽しかったです。やばいですよね。やばいですね。ただ本番風邪ひいちゃって、うん、自分としては満足のいく出来じゃなかったんです。ああ、でもちゃんと、まあ、出れはしたんですね、はい、歌い切りはしたんですけど、うんうん、したら最高。もう翌年ですよ、うん、あのバンド良かったって、あのかん、あの他の友達が僕が歌ってたって気づかないで言われた時にはめっちゃ嬉しい。すごい嬉しかったです。そういうのね、不意打ちの、はい、歌ってたの俺だぜっつって、あ、それ言いました、ちゃんと俺だぜって言いました。言っちゃいましたね。え、そうなの、見てくれてたの、あれ俺だよっつって。ねえ、嬉しい、そういう言葉嬉しいですよね、はい、本当に、でも本当に見てほしい。なんかいろんな私見れると思うんですよ、このライブでは。ああ、もうそうそう、しかも全曲オリジナル曲で、もう絶対楽しいじゃないですか、もうこんなライブって、うん、なんかあ、こいつこんなこと考えてんのって多分曲聞いて、はい、わかると思うんで。いや、皆さんあれですよ、こんなに思いのこもってるライブってなかなかないんですよ。そうですよ、そうですよ、とか、いや、なんか泣かせる自信ありますけどね。ていうか私が泣くと思う。もらい泣き。そうそう、もらい泣き。間違いないですね。うん、なんかコメントも来てますね。はい、いっぱい来てますね。チャンス拓也18さん、10名ちゃま、チャンス生かしてくだちゃいぴょん、なんかかわいい。くだちゃいぴょん。で、シュプリームさん、なになに、ミス、これなんていうの、ミス、マイ、マイスター、で、アプリ知っているって。知らない。ボーカルやお笑いなどの部門があって、うんうん、動画をアップして視聴者からもらって、あ、保証をもらって、うんうん、星が多い人は東京のイベントに出られたりするのって。そんなのあるんだ。そういうのあるんですかね。出たい出たい。あ、ちょっと面白そうですね。マイス、あ、後で調べてみよう。はい、僕もちょっとチェックしたいと思います。思います。はい、メールは、メールも結構いくつか来てるみたいです。あ、そうなんですか。はい、あ、じゃあお願いします。いや、僕の方で。はい、じゃあまず1通目。はい、お名前、北野リスさんから。はい、ありがとうございます。空豆ラジオ、はい、ゆうきさん、キャンさん、はい、こんにちは。こんにちは。番組の編成の波に飲み込まれたんですね。そら豆ラジ、あ、そら豆ラジオの初回に出会えるということは、はい、鳩が豆鉄砲を食らったような衝撃です。そら豆は青い若々しい豆のこと。それが、年季が入って、あ、年季が入ると大豆になります。あ、そうなの。大豆は畑の、あ、畑のタンパク質。うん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 、キャンさん、ゆうきさんは、うん、エロっぽい体してますから、二人の夜のバカンスをそら豆ラジオで聞きたい。どういうこと。三つ指についてお願いします。あ、三つ指ついてお願いいたします。なんかいろいろハテナがあったんですけど、いろいろハテナがありましたけど、最後らへんとか、はい、でもまず待って、そら豆って大豆になるんですか。そうですよ。え、知らなかった。そうですよ、そうですよ。え、みんな知ってたの。確かそうだと思います。え、よく魚とかでも成長の陸ですよ、うん、名前変わる、はいはい、うん、豆も確かそんな感じだった。え、そうなの、はい、びっくり、ちょっと今衝撃強かった。いや、そうなんだ。まあ、エロいからだって言ってますけど、僕は自信ないですね、もう最近は。ちょっと太ってます。これで喧嘩売ってますか。いや、いや、そう、あ、そんなつもりじゃないですよ。間違いなくエロい体してた時があったんで。ああ、あったんだね、あったんだ、はい、10年ぐらい前はめちゃめちゃ自信あったんですよ、僕、うん、あ、なるほど。体脂肪率 3% だったんで。お、やば、 3% ってやば。それを覚えてるんで、それに比べたらということですね。なるほどね、はい、自信ないです今。うん、
じゃあもう一ついきましょうね。はいはい、お願いします。あ、北のリスさんからもう一つです。はい、ゆうきさんの力で淡白なキャンさんを引き出してあげてください。リツイリツイとお願いします。こればっかりじゃないですか。もしかしてもう一つもそうですかね。あらあら。あ、もう一つも北のリスさんからですね。はい。3人の時は7曲歌うんですね。ワンマンライブになって15曲歌うそうですね。うん、そうなんです。このために新曲はほとんど。ゆうきさんならやれます。応援しています。ありがとうございます。嬉しい。はい。そう、私やれる。やればできる子。北のリスさんからでした。ありがとうございます、リスさん。初めましてかな、私。もしかしたら。ね、そんな感じする。そう、でも、わかんない。名前変えて、もしかしたらお知り合いかもしれないですよ。15曲歌うっていうのを知ってますか？さっき言ったし。いや、あ、でも7曲っていうのを知ってたからね。そうなんです。だから、内容知ってるということですかね。あ、知ってる人なのかな。一体誰なのかな、リスさん。あ、知ってるんですか、キャンさん。いや、僕は知らないです。ただ適当に言っただけです。なんだ失礼いたしました。はい、しかも何、長ネギは、はい、玉ネギが成長したやつだよ。絶対嘘、それはそれは絶対嘘だよね、嘘だよねノーコメントで。え、そうなの。だってさ、え、結構信じちゃうんですよちょっと今頭大混乱。嘘なら嘘って言ってくださいね、番組内でこの時間内に。なんか知らないこと意外に私あれですよ、チューリップの、いやいやいや、あのね、うんうん、根っこ食べれます、球根食べれますよって同じレベルの話でも食べれそうじゃんいやー、ないでしょでもさ、この前玉ねぎもらったんですよ、はい、知り合いから。めっちゃなんか長かったよ、玉ねぎの上。本当にネギみたいに、まあ伸びますよそれ。じゃあ、あれが長ネギってこといや、なんかこれ以上これあれしたらちょっとバカさがちょっとバレる何何、牡蠣が成長しすぎて土に埋めると牡蠣にいやいや、これはわかる、これは違う絶対あのラジオが、あのラジオで聞いてる方のために一度お伝えしますね、はい、今タイゴさんが言うには、海の牡蠣が成長しすぎて土に埋めると果物の牡蠣になるんだよと。いや、これは違うよね絶対に当たり前じゃないですかしかも私、あの海の牡蠣アレルギーなんですよ。あ、そうなんですか。そうなんです。だからもう、この感じ見ただけで今鳥肌立ちました。あ、もうやめてください太陽さん、もう今度から禁止です私でも大好きで牡蠣が。あ、はいはい。でめっちゃ食べてたんですけど、まあ、一回当たったら当たるっていうじゃないですか、はい、でね、ゲロゲロってやって。そうですそうです。でもそれをまた忘れちゃって、はい、食べたんですよ。で、周りの人が、え、お前この前牡蠣食べて吐いてなかったって言われて、いや、そんなことないけど牡蠣大好きだしってめっちゃ食べたら、お見事。うわー夜中から。なるほど。そうそう、きつかった。だからね、食べたいけど食べれない。実はですね、僕もアレルギーがありました。お、何？食物アレルギーで。は？豚です。2年前に発症しまして。え、豚ってアレルギーあるんですか？そうなんですよ。え、どうなるの？その時は普段通り豚丼を食べてたんですね、うんうん、そしたらなんか急に鼻水とか出てきて、うん、くしゃみして、咳が出て、うん、喉が腫れて、声が変わって。え、声も変わるの？で、ジンマシン出てきて。え、じゃあ何、それから豚食べてないってこと？そうです。あ、喉がちょっと腫れたんで、もう呼吸もちょっとゼーゼーして。あ、やばいやつ。ちょっと呼吸困難になりかけて、なんかアナフィラキシー。そうですそうです。なんちゃら。再現しなくていいからやばって。本当やばい、やばいですよ。皆さん気をつけてください。好きなものは、好きなものは、そうそう、食べ過ぎたら慣れていますよね。食べ過ぎたらなりますから、なんか満杯になっちゃうんですよね、はい、その容量みたいなのが。そうですそうです。え、でも私あれもあります。ハッカ、ミントアレルギー。なんかガムとか、はい、なんかハッカあるじゃないですか、はい、それを食べたら、はいはい、絶対くしゃみ出るんですよ。あー、はいはいはい。もう見せたいぐらいでも今から食べるよっつって今度持ってくるガムなんかミンティア、ミンティア、はいはいはい、あれた、もう絶対出る。ラムネとかでもダメなんですね。ラムネもうスースーするやつ。はい、タブレット、タブレット、はい、なんか他にいるかな、そんな人。なんか私の中やっぱりいるんじゃないですかね。え、じゃああれですね、あのお酒もモヒートとかダメですね。ああ、あれミントか。ミントですよ。あ、じゃあ今度ちょっと飲んでみよう、くしゃみで。でもくしゃみだけで止まるんですよね一応あ、一応、うん、まだ可愛いかな。あの、でも
まあお酒飲みんとはまだ大丈夫そうですね。うん、大吾さんが見せなくていいわって見せたい本当にくしゃみ出るんだよって見せたいあ、またメールが来てるみたいですね。はい、リスさんですか多分だと思いますね。あ、違いますね。あ、まずは一つ、はい、進撃のめいちゃんさんから、あ、ありがとうございます、はい、めいちゃんさん、ゆうきさん、あ、ゆうきちゃん、多分1月ぶりですよねと。うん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 、明日が実は誕生日の、進撃のめいちゃんです。おめでとうございます。改めてよろしくお願いいたします。そうなんだ、え、何歳になるんだですよね、うん、今絶賛お仕事真っ最中なので後ほど聞かせていただきますね。 あ、じゃあ今歌おうとしたけど聞こえないのかな。そうですね、もしかしたら戻ってきたらじゃあ歌おうかな、はい、ここで質問、はい、この番組はリクエスト可能ですか、うんうん、あ、可能ですよ全然。そしてまだコーナーも決まってないのでしょうか。あ、そうなんです。なんか、あ、だからなんかみんながやってほしいこととかあったら全然やる私、はい、リクエスト OK なら、うんうん、間に合えばよろしくお願いいたします。では後ほど録音したものを聞かせていただきますね。 ということです。あ、そういうことか、録音したの聞けるもんね、はい、YouTube でね。あ、じゃあリクエストの曲、そうですね、いくつか来ているんですけど、はい、ここは僕のチョイスでお願いいたします。はい、一つ選ばせていただきたいと思います。え、じゃあハッピーバースデー歌っていいですか。じゃあ一度歌っちゃいましょうか。うん、あ、ギター持ってこればよかった、今度からちゃんと持ってくるね毎回。いや、とりあえずギターってコードでいきます。うん、まあいい方法があるんですけど、これはまた後ほどで。後ほど、はい、じゃあ一度今歌う。はい、じゃあみんなも一緒にね。はい、キャンさんも一緒にね。はいはい、せーの、Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear May-chan. Happy birthday to you. おめでとう。おめでとうございます。いいね、なんか嬉しい、関われて。あ、誕生日に。ですよね、うんうん。僕も来月なんで。私た来月よ。あ、そうなんですか。6月2日よみんなメモっといて。僕は5月12日です。はい、5月12日です。6月2日、はい、皆さんいろいろ待ってます待ってます。こちらまで、こちらまでどうぞ。 FM ギノワンまで待ってます。お願いいたします。何曜日かな。はい、6月2日。しかもなんかいろいろまたツイキャスにも来てますね。お願いいたします。桃栗3年夏季8年意味わかる。わからん桃と栗が3年で育つ、夏季は8年で育つ。あ、違うだと思いますよ。ほんと、はい、収穫のあれじゃないですか。8年もかかるの夏季。やっぱり養殖とかの夏季は。これは何の夏季。果物かな。果物じゃなくて貝の牡蠣だと思います。はい、当たってるかな。答えなんだろう。じゃあ答え待ってます。お願いいたします。で、朝日飲料の新商品グリーンスパークリングウォーターを飲んでみて。モヒートのノンアル版だから。あ、へえ、そうなんだ。飲んでみよう。くしゃみ出るかな。今度じゃあ番組内でくしゃみが出るかどうかマジですか。放送事故になりませんよね。大丈夫ですよね。また見せなくていいわって言われるかもしれない。隣にゴミ箱とあのティッシュ。あのくしゃみだから。くしゃみしたら僕がなんとか伝えてくれ。お願いします。止まらんくなるかもしれない。かもしれないですね。私の誕生日土曜日だって調べてくれてる。あ、ありがとうございます。土曜日か、本音ラジオの時だったね。はい。シュプリームさんが、ギノワンは弾き語りのミュージシャンが多いから備品で。1本アコギを買ってもらったら本当だ。山内パーパーに、山内パーパーにパーパーにお願いしよう。どうしましょうかね。僕のギター持ってきましょうかね。 あるんですか。あ、じゃあ持ってきましょう。 昔やってたんです。私も一応2本あるんで置いとく。置いときましょうかね。置いときましょうか。ただネック曲がってんだよな。あ、ネック反ってんだよな。私の限界と持ってこようかなあ、しかも答え出てる。何、桃くぐりを触ったら3年、夏季自家発電は8年の刑です。え、シュプリームさん、これは僕が鼻血が出るはずやつですよ。どういうこと、どういうこと。これは僕が鼻血出るやつですよ。これ以上は突っ込まない方がいいと思います。あ、じゃあちょっと見なかったことにしていいってことですか。はい。あ、じゃあ
もう見なかったことにする、聞かなかったことにする、はいはい、言わなかったことにする。たやこさんもそういうことかと。そういうことなんですね。そういうことなんです。もう大人って怖い。怖いですね。大人って怖い。怖いよもうって30になる僕が言ってます。いやそう、私も30になるんですよ今年。あ6月2日ね。ようこそ。やばくないですか。ようこそ30代。そう、踏み入れちゃう。ようこそ30代。やっぱ30代ってどんなですか。何も変わんないですよ。あ、変わんない。何も変わんない。でも確かになんか学生時代ってすごい大人って大人って思ってたんですよ、はい、学校の先生とか思ってましたね、うん、運転してる人とか、はい、でもいざ自分がなると、はい、えで何も変わんねえじゃん。こんなもんか。何も変わんねえじゃん。何も変わんねえ。皆さんいくつぐらいなんですかね、ラジオ聞いてくれてる人は。そうですね、ね、なんか気になる。ミキサーが血だらけにって鼻血で。そうなんですよ。もう今下一面は真っ赤になってますんで、真っ赤、はい、血の海ができてます。、はい、大変なことになってますよ。うん、しかも私めっちゃ話それたけど、ライブの詳細言ってないんですよ、はい、日にちとか時間とかでした、ね、ちょっと戻っていいですか。はい、もう脱線まみれ。はい、皆さん4月20日金曜日、北谷町のライブハウスもつです。会場が18時30分、開演が19時30分で、チケットが前売り当日2000円で、要別途ワンドリンクオーダーとなっております。なのでぜひぜひ遊びに来てくださいねっていう。しかもなんかちょっとちらって見えたけど30に見えへんわって。あ、嬉しい。嬉しいですね。僕もよく言われるんですよ。嬉しいですね。なんかこんなキャラでしたっけ。あ、今今ですね、キャラの方向性ちょっと探ってる。探ってます。あ、それいいかも。僕もですね、結構絶賛迷い中です。あ、迷子ちゃん。私も迷子ちゃん、はい、あ、なんかこの番組で見つけられたらいいですね。はい、そうですね。私たちこの番組での立ち位置をどうしようかって感じ。 あそこ、あそこね、はい、あ、確かに。じゃあ一緒に探っていきましょう。お願いいたします。で、みんなに見つけてほしい。はい、お、みんな年齢言ってくれてる。あ、ありがとうございます。太鼓さん31、今年32。え、じゃあ一緒。あ、違うか。あ、1つ上ですね。1個上。僕は昭和62年生まれです。あ、2年。あ、じゃあ私63年。太鼓さん昭和61年でしょうね。あ、なるほどなるほど。はい、健太さん21。若い若い。え、待って、21歳って平成何年なんだろう。めっちゃ若くない。そうですね、8とか9とかってこと。10個下なんで平成7とかですかね。いいな、平成若いね。太鼓さんも20代前半って言われるんですね。みんな若いんだ。やっぱ声なのかな。アシブリームさんは、あ、はい、孫が生まれる40代だって。40代で孫早くないですか。早いですよね。へえ、すごい、いいな。でも孫ができるってウハウハじゃないですか。ですよね、絶対可愛いですよね、うん、うんうんうん。やっぱ子供と違うって言いますもんね。はい、いいな。責任のない自分の。そうそうそう、ただ甘やかすだけでしょ、はい。自分のことも責任ともないですけど。そう叱らないといけないけどね、はい、いやでも、はい、でもね、もう叱らないで、もう甘々ってできる、はい、だから甥っ子とかが可愛いとか。あ、私も実は今年甥、はい、っ子か姪っ子できるんですよ。あー、じゃあもうそう、楽しみ。でも内地にいるんですけどね、妹が。でも楽しみです。なかなか会えないですね。そう、でも出産の時は帰ってくるんで、はい、そうそう、楽しみだな。9年ですよって。平成9年ってことか。あ、平成9年、もっと、うん、もっと経つんですね。あー、すごいですね。で、かっちゃんさんは山内さんと同じ。え、山内さん何歳なの。山内さんはですね、40前半だったと思います。あー、あの人も若く見えますね。そうですよね、まあノリが軽いですからね。ノリが軽いですからね。うん、そうですね、全てが。いまだに最初のこちら入社するための面接が忘れられないです、うん、え、何、どうだったんですか。え、お前チェリーなんだろ。何その面接、どこの面接。FM コザーでもともと受ける予定で、うんうん、FM コザーに行って面接受けるじゃないですか、うんうん、あー、分かった分かった、うんうん、お前チェリーなんだろ。受ける、やばい。え、それ言われてどう思うんですか。ああ、この会社大丈夫かって思いません。え、行った行ったお前行ったみたいな。
やばい。あ、まあまあまあそんな感じしますね。まあなんか通信がちょっと悪くなってきましたね。どうしましたかね。ということで、はいはい、あの BGM がちょっと調子悪くなってきたので、うんうんうん、あリクエストはさっき。そうですね、リクエストダウンロードできてるのでこちら流しましょうか。はい、お願いします。はい、これはですね、ラサーライト、うんうん、ジェシー J、あ、ジェシー J フューチャリングデビッド・ゲッターで、お送りしたいと思います。はい、ではお聴きください。すいません、ちょっと CM モアで入れましょう。はい、なんかやっぱり喋りすぎちゃうよねまあいいんじゃないですか。でちょうど流れて CM まで行ったら、うん、あと5、6分ぐらいになるはず。あ、そうですね。で、3分ぐらい前からまたそのまま目流して、うん、エンディングって形にしましょう。はい、お願いします。娘二十歳、二代目嫁さん近すぎるじゃあ、シュプリームさん実は再婚されてるんですよ。ああ、で、嫁さんが28歳ってこと？え？ 40 代で、若いじゃあ奥さんゲットしたんですね。いいですね。いいな。僕よりも年下じゃん。そうですよね。何歳さ？20歳、あ、20歳だったのか、10何歳ってこと？10いくつかあるんですか。あ、でもありえませんよ。へえ。自分の大学の後輩で、彼は男の子なんですけど、奥さんが10いくつ上の、女が上、はい、バージョン。へえ。結構周り多いですよ、年の差。あるんだな。まあでも熟女続きそれちょっと問題ですよね絶対浮気に走るじゃないですか。しかもさ、40代のさ熟女からした熟女って結構上じゃない？60代とかってこと？でも夢がありますよね、はい、女からしたらいくつになっても女として見られる。私も頑張ろう。私なんかそう色気欲しいんですよ。色気ですかどうしたら色気って色気、女性の色気、いろいろあると思う。そうそう、聞きたい。みんなにどこに色気を感じるのか。おー、自分はだいたい声ですね。声？どういう声？声が好き。あ、まあでも特徴のある声が好きです。あ、ハスキーだったり、アニメ声だったり、あ、この人に歌わしてみたいっていう。あ、なんかプロデューサーみたいこの人の歌聞きたい。あ、声なんだ。なんだろう、色気。声か、なるほどね。でも声はもう持ってるものですね。じゃあ、そうですね。努力でしてもできないもの。一応びっくりしたのは、自分細い人が好きなんだって思ってたんですよ、うんうん、あの家族はみんなぽっちゃり体型なんで、うんうん、まず異性として見るためには細い人って条件だと思ってたのが、うんうん、ぽっちゃりの人ですごい好みの声してたらドキドキしちゃって。へえ。あ、じゃあ声だ、声なんだ、体型ではなく。はい新コーナー、勇気の女子力を上げ上げ、いくつかコーナーが発掘されましたね。これメモっとかないといけないねあ、でもこれ良くない？めっちゃ女子力上げたい。あ、これいいですね。しかもなんか結構ね、男性の方多いから、この男性目線の求めてる女子像知りたい、はい、あー、まあでも男子はファンタジー好きですからね、うん、あ、そうなの？はい、男子の言う、そういうエロ話とかって結構ファンタジーじゃないですか。わかんない、聞いたことないあの女性は、僕よく表現するんですけど、うんうん、なんか男子の下ネタはファンタジー、うんうん、女子の下ネタはドキュメンタリー。なるほどね、それはわかるわ、はい、かなりのリアルリアル話だから。男性は基本的に現実逃避してます。あー、そうなんだ。現実逃避始まる。せっかくなのでホワイトビーチ BGM で流しておきましょう。あ、お願いします。メールも来てるようなので、あ、じゃあ終わったら明けに、うん、顔より仕草か。え、どういう仕草？どういう仕草？まあ、これ来週やろう？来週やろう？そうですね。じゃあ5秒前です。
はい、そら豆ラジオみんなで楽しくワイワイやってます。なんかここでメールが来てるそうなので、はい、ちょっと紹介させていただきたいと思います。そら豆ラジオへ、こちらはですね、ラジオネーム名古屋のダンサーズさんからですね。お、ありがとうございます。昨日ぶりじゃん。はい、ゆうきさん、キャンさん、はい、お疲れ様です。お疲れ様です。ラジオネーム名古屋のダンサーズです。はい、昨夜は教育バラエティ番組クリムンラジオにご出演いただきましてありがとうございます。はい、ありがとうございました。品性苛烈なトークが散在して申し訳ございませんでした。いやいや、楽しかったです。また、はい、気分がいい時にゲスト出演よろしくお願いいたします。はい、それと、はい、モッツヘアのライブ期待してますよ以上です。遊びに来てください、ライブに。名古屋から、名古屋から名古屋からぜひお越しいただきたいと思います。慈悲ではい、そしてもう一つ、はい、こちら北野リスさんからですね。はい、あ、ありがとうございます。ゆうきさんにメッセージと面識もなく、初めましてになります。あ、そうなんですね。あ、そうですね。あ、知ってる人なのかと思った。思ってましたね、うん、病んでる、そんな時の気持ちを、曲や歌に乗せて力に変えていってください、うんうん、歌の表現は聴いた人たちが共感して感動して勇気をもらえたのなら、ファンになって勇気さんを応援する力になります。これからそら豆ラジオも勇気を与える、そんな番組作っていってください。ありがとうございます。リクエスト、グリーンさんの遥か。時間がないのでリクエストは次にでもこんな歌詞を作ってくださいと。ありがとうございます。リスさん、なんかね、知ってる人かと思ったけどですね、うん、でも嬉しい、嬉しいですね。お初だったんですね、やはり。そうそうそう、結構もうリスさんでいっぱいですね。はい、ありがとうございます。んこんなにメールもたくさんいただきまして、ありがとうございます。じゃあツイキャスの方もはい、お願いいたします。あ、そうですね、どっから、どこまで行った？シュプリームさん、熟女好きまでは先ほど CM 中に読みましたからね。 CM 中に読んだんだね、はい、あ、で、新コーナー、勇気の女子力を上げよう、イエイ。これは決定ですかね。これ決定だね。みんなで私の女子力について、はいお願いします。上げるために、上げるために、そうそうそう、私色気が欲しいんですよ。あ、で、最近結構考えてる。だからね、そうそう、みんなに色気って何かなって聞いたら、かっちゃんさん、僕は顔より仕草ですねって。なるほど、仕草ね。これは大きいですよ。うん、あ、やっぱり、はい、どういう仕草、何、あの、ボディタッチすればいいの？いや色気ですから、あの、所作ですよ。その、あの、本当にこの何かやってる時の、うん、こんなみたいな、あの、はい、こう、まあ、動きだったりとか、手先の動きとか、あと表情とかですね。見てんだね。見てますよ、細かいところは。なんか男の人っておっぱいしか見てないと思ってた。それはですね、うん、まあ、7割ぐらいの人ですよねやっぱそうなんだ。はい、見てる人は見てます。あ、見てるのね見てる人は見てます。見てるのね。だから僕は興味ありません。あ、なるほど、はい、やっぱそういう人もいるんだね。はい、どちらかというとトラウマです。あ、トラウマ、はい、今度詳しく聞きます。はい、お願いいたします。ひふみさん、仕事終わってツイキャス見たら、だーそらもめラジオやしえ、しんざとさん、ちばりよ爆笑どういうこと、どういうことですか新里さん、千葉リオ爆笑って、爆笑あ、エコさん、ハローチロンピーって、やっと見れたけどエンディング、そう、もう終わりだよ。そうですよね、もう終わりなんですよ。昨日あったけどね。お越しいただくのが遅かったですね。そうそう、でも楽しかったんですよね、今日。いや、もう楽しいですよ。なんかね、結局ノープランなのに1時間がっつり喋るっていうね。やっぱノープランっていいことだね。そうですね、割とうまくいくもんですね。そうそう、私なんか今まで結構ノリで生きてきたタイプなんです、はい、だからなんか全てノリに任せればうまくいくって思ってて、だからこの ライブもね、ちょっと結構もうノリでもうやっちゃえみたいなのもあるし、はい、このラジオもやっちゃえって感じもあるし、はい、もうそれで全てね、大丈夫です、大丈夫、全てうまくいきます。はい、ということで、もう一度告知した方がよろしいんじゃないですか。はい、はい、皆さん、4月20日金曜日、私の初のワンマンライブ、ステップトゥーザサウンズミュージッククレイジストボリューム 2.5、 北谷町のライブハウスモッツで、会場18時30分、開演19時30分、チケットが前売り同日2000円となっております。で、ワンドリンクが別途オーダーですね。当日も前日も
お値段変わらず2000円なので、まあ仕事帰りとか飛び込みでも全然来ていただけたら嬉しいので、皆さん遊びに来てください。お願いいたします。お願いします。一緒に楽しみましょう、はい、ラジオもライブも。そうですよ、はい、ではもうお別れの時間なので、また来週一緒におしゃべりしましょう、はい、それではバイバーイ。さよなら。ありがとう。ツイキャスの方は少し犬の豆引き合わせてサラマメ楽しかった爽やかな一運動。あ、モーミンさん来るのありがとう。お疲れさまめ。ミコさんまたあの変なあのデマ流さないでくださいよ。拡散しますからね。そうなの？そうだったの？キャンチーのおねんしか興味がない。そんなことないですからね。あ、ぜひ今日キャンさん の、はい、あの呼び方考えてきたんですよ。あ、はい、言うの忘れちゃった。これ来週。あ、来週、はい、ちなみにあの僕一応皆さんキャンキャンってあの普通に漢字で書いてますけど、うん、あの FMG は CAN のキャンで通しますので。あ、そうなんですか、はい、あ、でも漢字はこれ、漢字は、まあ、これしかないですよね。これしかないですよね、はい。